接近戦の勝負。まずは第1ゲームスタート。このしゃがみついていくのね、打ち合いっていう点で言えば、カリンの割りターンありますが、やっぱりそのちょっと外側からのこのアキラの解放症、マイキョパンチですよね。そして裏リモンに反撃しづらいところで打っていくっていうのをしてますね。さあまず押し込んでいくのはモモチ。マグは画面の足です。最新すぐにいった。マグは V トリガーの発動は可能。早めに1本回しておきたいか。まあ、これね、 V トリガーのパワー差はかなりあるんで、はい、マグがキャリン側としてはやっぱり V リバーサルや V シフトってところに使っていくっていうことが、まあ、よくあるパターンになるかなと思いますね。大技に対しては返していく。特にこの男の背中、兄ちゃんが来た時に V ゲージ持ってないとかなり危険なことになってしまいますので、使いたいですよ。うまい。そしてここは投げ抜けの駆け引き、打ち勝っていた。最後は EX 方選手、序盤からかなり端に押すこと早かった桃地、いいスタートを切ります。しかし左桃地の踏み込みにやっぱり自信があって、桃地は止められてないですね。ここは投げ抜けていく。桃地がリードを取っていく。さあ孫はこのゲージ若干抱えたままダメージに変えたいが、ここも刺していく。中足が当たりつつくぞ。桃地の中足が止まらない。なんで基本的にやっぱりその中足っていう点で言えばカリの方が、リターンはあるんで打ちやすいはずなんですが、ここは反撃。 EX 選手部から裏リボン持続。あっとミスになった。歩きと中足しかやってないぞ。ただ後ろだけ入れ替わった。カラコンのやめ足を使いたいですが、さらに外側から中足。桃地の巧みなる地上戦、中足食らいすぎてますね。踏み込んでいった後は桃地はやはりガードがしっかりそこまで。いやなんかその踏み込みと中足のバランスがすごい良くて、いい、ね、多分ちょっと孫としては困ってる今状態ですよね。踏み込んでくるってことはカリンのしゃがみチェックも当たるはずなんですけど、その場面でしゃがみチェック打てていない。桃地の踏み込みのプレッシャーがあるので、孫としてはまあそういった点では中足打ちたいですね。こう打っていきたい、技を打っていきたい。しかもいい感じにちょっと外側に下がるような動きを桃地は。あ、そうですね。この辺りの地上戦のうまさは本当に桃地屈指ですからね。まずは桃地があっという間にリード。おー、中足先端弱裏リモンの反撃がないんで、もうどんどん打ってってますね。さあ EX 選手部方天守で締めていく。ラインは画面の足。孫は早く脱出したいが硬いぞ。桃地ここは入れ替える判断。バックステップ、桃地には V トリガーがある。飛び、ここで飛びか。 EX から置き攻めは2機。おお、ここは解放症からそのままターゲット。あっという間にマッチポイント。圧で押していく桃地。孫の勢いを切るか、魚群の流れを切るか。聞こうかい。そして下がる、差しを待っている。しかしこれは大きいですね。孫も逆転の兆し出てきました。さあここは打たせてから、ここ刈り取る。孫スタンまで持っていった。正直ここはノーゲージの判断、投げ圏内。下がる。マグはやはり打たせるような位置です。そうですね、落ち着いてきましたね。あっこれある。エアバーストお兄ちゃんバックに控えてる。遅らせ、これ兄貴取ったら V リバどうなの。詳しすぎる。なんだそれは。忍びの技術ここにあり。お持ちストレート圧倒的。そうなんだ、猛天襲の無敵で V リバーサルを回避してお兄ちゃんが確定してしまうというテクニックで、ちょっとこれはマジか。なんでしょう、でも立ち回りの部分でやっぱりなんかその人間の相性みたいなところ